どうも、田舎もんです。だいぶね、時間が空いちゃって申し訳ないんですけども、前回まではね、このゴミだらけだった物置を、綺麗にね、していって、木材の置き場所にしたいなってことで、ゴミのね、処分を進めていってました。こんな感じで、ゴミをひたすら出していって、軽トラへ積み込んでゴミセンターまでね、2往復、無駄に1回行ったんで、もう合計3往復したわけですけども、ようやくね、ゴミの処分の方が終わりました。で、それから1週間ぐらいね、ひたすら雨が続いていたので、堂々とね、サボってたんですけども、そろそろ作業せないかんなっていう気持ちになってきまして、このね、地面ですよね、ゴミはね、もう肩出して、これ、容器入れ物だけは残してるんですけども、地面のね、この汚い感じ、木くずなのか、もう何なのかよくわかんないものたちをね、とりあえず出していこうかなっていう感じなんですよね。以前ね、床下の掃除をしてるときに、熊手を使うとすごくいいですよっていうコメントをくださって、で、熊手をね、引っ張り出してきたら、やっぱめちゃめちゃね、綺麗になりますね、これは。で、拾った斧で、謎の根っこを切っていって、もうゴミなのか土なのかよくわかんないですけども、これをね、集めて、もうこれはね、分別がもうできないので、裏庭のね、隅っこの方へいつものように、もう積んでおきましたね。もう裏庭の草もね、あっという間に背が伸びてくるんでね、もう2週間に1回ぐらいは草刈りせんとダメですね、この時期はね。これでようやくね、地面の方が、ちょっと残ってますけどね、大方綺麗になりましたよ。なんか息しててもね、そんなに不快な感じをしない、ぐらいにはなってきました。この奥の方がね、なんか地面がすごい湿気ててね、湿気を呼びやすい場所なのでしょうね。家の中は相変わらずこんな感じなんですけど、一旦目をつぶって、外ですね、この出てきた木ですよね。こちらをね、ちょっと解体していって、燃料にできる部分は燃料にしていって、使えそうな部分は廃材として活用していくっていう感じで、ちょっと仕分けみたいな感じでしていこうかなっていう感じですね。もうこの日めちゃくちゃ暑くてね、だんだん動きもこう、脱力した感じになってきましたけどね。こんな感じで使えそうなとこは細かくね、切っていって、燃料として置いていくって感じですね。なんかこういうことをしてるとね、魚の骨をむしってるような感じ。食べれるとこだけ取って、骨は捨てるみたいな、なんかそんな感じに思ってきましたよ。こんな感じで、ね、燃料、焚き付けにこういうの使えますよね。何本あっても困らないんで保管しておきました。で、この木はね、結構しっかりしてるので、釘をしっかり抜いてあげて、廃材として置いていくっていう感じなんですよね。でもこんなことしてると本当にね、日が暮れてきますからね、貧乏、暇なしっていうのは本当にね、このことやなってね、その言葉がね、1日に5回ぐらい頭の中でね、ぐるぐる回ってましたけども。それはでもね、こういうのも一個一個買ってたらね、100円、200円、300円かける何十個ってなったらね、結構な額なんで、一歩もね、家から出ず、小金を拾ってるような感覚になれば、できるかなっていう感じですけども、時給800円でこれやれ言われたら絶対やりませんけどね。で、こんな感じでね、しっかりした木はしっかりした木でまとめて、物置の中にね、保管していくっていう感じですね。とりあえずはね、こんな感じでドーンと置いてたんですけども、これじゃあね、あまり量を置けないなっていう風にね、作業しながらだんだんと思ってきまして、こちらもね、焚き付け用の燃料なんですけども、これも、置き場所がこんな感じでドーンって置いてたら、もう本当にね、積み重ねるしかなくなってきて、使いにくいなと思って、棚をね、作ろうかなという風に思いました。もう完全にね、思いつきで作業を開始したので、本当にね、行き当たりばったりで、最終的にどうなるのかなっていうのはね、自分も本当に考えながら作業してるっていう感じなんですけども、材料はね、その辺に本当にかかるほどこだわってるんで、なんとかなるでしょっていう気持ちでね、作業を始めました。で、今打ち付けたね、2本の木に、すのこのような感じで、こ
こういった木を渡そうかなと思ったんですけども、釘を抜いた労力がね、こう鮮明に脳内にまだね、残ってるので、なんかもったいないなっていう気になってきましてね、もうちょっと程度の悪い、なんかちょうどいい木がないかなと思ってね、牧田の方にこう探しに来たんですけども、今から釘抜いたり、加工したりする手間を考えたら、あれ使うかっていう気持ちでね、なんやねんっていう話なんですけども、結局ね、これを使うことにしました。で、これ丁寧にね、線引いてますけども、光の加減でね、木のちょっとした段差とマジックの線を見間違えてね、普通に打ち間違えてましたね。全然ね、等間隔じゃないんですけども、その辺は気にせず進んでいきます。で、ちょっとね、真ん中が弱いなと思って、支えをね、足しました。で、とりあえずこんな感じで上はできたんですけども、ここにもね、横に支えを作ると長物が置けるなと思ってね、これも急遽思いつきで横に支えを置けるようにね、加工していきましたね。こんな感じですね。横にキーを渡してあげると、外に転がってるね、長い廃材とかをどんどん置けるんで、めっちゃ便利ですよね。ただ、こういう古い柱にね、あんまり加工するのは良くないのかなと思ったりもするんですけど、最小限でキーを支えれるようにしましたね。100分の1ぐらいはずれてますけども、気にせずいきましょう。もともとこの横に渡したのは、上のたるきからね、支えを出そうかなと思ったんですけども、そうすると中心にね、邪魔な棒が出て、長物の出し入れにめちゃめちゃ邪魔になるなと思って、もう完全にね、手順がむちゃくちゃなのはね、重々承知してるんですけども、下からね、支えを出した方が安定するし、使いやすくなるなと思って、本当にね、思いつきで、土台をこうやって置いてあげて、支えになりそうなキーをね、廃材置き場から探してきました。探したっていうかね、廃材置き場のこの一番上にあったちょうどいい太さのやつなんで、これでええかっていう感じでね、選んだんですけども、ちょっと切り欠きがあるのがまたいいですよね。で、こんな感じで高さちょっと合わせてあげて、はめてみると、こんな感じですね。映像ではね、あんまりわかんないかもわかんないですけど、隙間があったりね、まっすぐではないんですよね。その辺は僕のね、ちょっとスキルが足りないし、突っ込みどころ200個ぐらいあるかなとは思うんですけども、とりあえずね、物が置ければそれでいいし、あかんかったらね、また直したらいいんでって感じで進めてますね。ただこの土台がね、やっぱり後から無理やりつけたんで、ちょっと不安定なんですよね。なのでこの辺りはまたちょっとね、コンクリート打つかなんか対処しといた方がいいかなっていう感じですよね。ちょっとした手抜きがね、2つ3つ仕事を呼ぶっていう感じですよ。とはいえね、一応出来上がりましたんで、早速ね、外に転がってる木を置いていこうと思います。こんな感じのイメージですね。でもこうやって使うのであればね、奥のキーですよね。すのこにしたところ、そこのキーをね、横につけておくべきでしたね。でも、ごまかしながら、なんとか使っていけるかなっていう感じですね。いや、それにしてもめっちゃ片付くんで嬉しいですよ。置き場所に困っていたちっちゃいキーたちですね。これを焚き付け用のカゴにこう入れていって保存していってます。で、これは電話かかってきた時にね、メモ帳代わりにキーに書いた配車証明コピーって書いてますけども、こんなものをね、燃料として保存していける場所がやっとできたのが本当にね、嬉しいですよ。やっぱりね、置くべき場所がないと片付けようっていう気持ちも湧いてこないですからね。こうしたね、長い木材をね、地面から浮かして、こうやって保管できるのは本当気持ちいいですよね。だんだん片付けに飽きてきたので、以前ね、このゴミ掃除をしてる時に出てきた斧でね、試し割りをちょっとしてみようかなと思ってね、巻き割りをしてみました。掃除してる時に出てきたこんな斧ですね。日本の良きってやつですよね。平成元年ものですけども、これをね、使ってみると、こんな感じで思いのほかね、スパーンと割れるんですよね。木がね、湿ってるから割りやすいっていうのもあるのかもわかんないですけども、さすがにこういった節のところは全然割れないですけどね。ただヘッドが軽いんで、こんな感じで結構ね、ブンブン振り回せるんで、思ってたよりもこの斧使いやすいかもわかんないですね。ちょっと使い比べながらね、いろいろ巻き割りしていこうかなという感じですね。巻き割り台をね、もうちょっとちゃんとグラグラしないように置いてあげたら、この節のとこももうちょっとスパッといってたかもわかんないですけどね。最終的には手で無理やりこう裂いていったって感じですね。するとね、梅の香りがね、ふわっと香ってきてね、本当にいい香りで、薪をいただいてね、本当にありがたいですよね。そんなことをしてたらですね、体の中に北海道が何個か入ってんのかなっていうぐらいね、体の芯から熱くなってきてね、いや、これはまずいなと思ってね、
ちょっと近所の川へやってきました。まあ前回の動画の最後にね、次回予告みたいな感じでこのシーンを入れたらですね、皆さんのコメントから水死体とかね、犬神家のワンシーンとか、わら人形が浮いてますとか、結構ボロカス言われたんですけども、当の本人はね、もうかっつい体の時にね、こうやって冷たい川の上でこう浮いてるだけの時が本当にね、心の底からね、幸せを感じてるんですよね。ただこれね、冷静に考えたら、年したおっさんが、一人でね、川で泳いで、それを自撮りしてるっていうね、なかなかシュールな絵なんで、僕もこっぱずかしくなってきてね、早々に切り上げて帰ってきたんですけども、こんな感じでね、カニも歩いてて、このカニもね、足が2本ぐらいないんですけども、それでも普通に生きてんねやなと思うとね、頑張らないかんなっていうね、そんなことをね、自然の中にいるといろいろ学ぶことが出てきますよね。で、体もね、すっかり冷えたので家に帰ってきてね、ちょっと梅ジュースでも飲もうかなと思ってね、これは今マシなんですけども、一時こんだけ泡立っててね、もうこれさすがにそろそろ冷蔵せないまずいんちゃうかなと思って、ペットボトルにね、移し替えていきましたね。いやー、暑い日にね、飲む梅ジュース、ほんとなんか幸せ感じますよね。安いね、炭酸水で割って、一杯いただこうと思います。で、最近ね、マイブームになってる冷やうどん。これをね、食べながら梅ジュースを飲んでるんですけども、梅ジュースのはずなのにね、だんだん酔っ払ってくるんですよね。しまいにはね、顔真っ赤になるぐらいね、酔っ払っちゃってね、アルコール度数多分 5% ぐらいあるんじゃないかなっていうね。これは、密造酒が出来上がったような感じですね。もう完全に酔っ払ってたようでね、もうわけのわからない映像を撮ってました。なんでこれを撮ろうと思ったんやろな。ということでね、今回も最後までご覧いただきまして、本当にね、感謝ですよ。これ、ようやくね、物置が片付きましたんで、庭に転がってる木たちをね、なんとか台風までにね、肩をつけていきたいなっていう感じでね、しばらく庭の清掃を続けていってますよ。ぼちぼち更新になっちゃうんですけども、またよかったら次回もね、ご覧になっていただけると嬉しく思います。それではまた、皆さんも暑いので、お気をつけてください。